吉田さん、成約率 100%、 まあすごいですね。まあけどそういう時代でしょうね、きっとね。まあ 100% は行き過ぎなような気がしますけども、大体その、まあ、生きてるってことに対して、ビジネスができるのが当たり前の時代になってきてですね。で、商品が作れて集客ができて商品が売れるって人以外は本当きついんじゃないかなと思うんですよ、このジョブ型雇用の時代に入ってきて。なんかどっかから仕事を取るとかね、外注回してもらうとか、就職するとかっていう選択肢がやっぱりこれからもあるって考えちゃうと、次の世代の人ものすごくね、袋小路に入っちゃうと思うんで、そんなのないよって、ないのは前提で考えないと。で、自分で、組織体を作ってね、一人組織でいいんで、で、きちんと決算もして、で、納税のこととか、あとはまあいろんなね、制度のこととかも自分で理解して、で、最終責任自分が持って、で、自分で営業して、自分で商品開発して、自分でサポートしてみたいなね、一人で自己完結できてくるのがまあ当たり前、特にビジネスに関しましてはね、一人でできるわけですから。で、これほどツールが揃って、やっぱり商品売っていかないとお金にはなんないよ。商品を売るってことはどういうことかっていうと、誰かの悩みを解決するってことですよね。だからこれはね、伝えていかない、次の世代に伝えていかないとなと思いますね、本当に。子供って余計思うんですけども、もうどうしようもなくなったら、本人が選択するんだったら、それは就職ってものも認めないではないですけど、基本的に進学っていうんですかね、学校に進むっていうのは、その労働者、まあ労働者量産措置だから、工場勤務とか集団就職とか、あとは大企業で一斉、就職とかね、50人採用とか100人採用みたいなところに行く時代は良かったんですけども、これがそういう時代は来ないんで、基本的にはベンチャーだけが存在していて、その大手企業でも45歳以上は早期退職を進める時代に入ってきましたし、その30代でもうすでに、もう肩叩きというかね、30代でもう幹部候補生にならなかったら、というか幹部にならなかったらいらなくなってくるっていうかね、シビアな時代に入ると思うんですよね。なんか特別なことではなくって、自力で商品作って100万だろ200万だろ売れていかないと、そのぐらいの魅力を持たないといけないんじゃないかなとかね、なんかね、思いますね。まあ人のことながら、人事ながら思いますね。でもなんかやっぱこう30年ぐらいずれてる感覚がするんですよ。私が言うのもちょっとおかしいんですけども、この古めかしいね、もう年寄りの私が言うのもおかしいんですけども、すごいずれてる。なんか進学を一生懸命したりとかね、どこに就職しようか迷ったりとかね、で、なんか誰かと話したんですけども、何回かね、今の時代そのインフルエンス力がなくてどうして仕事ができると思うかっていうかね、その誰かに使ってもらえると思ってるっていうか、その要するに情報拡散能力がない人っていらない時代ですよね、もう完全に。で、自分の言葉で喋れない方とかね、いや、これは私がそう思うんじゃなくて、現実平たく見たらそうなんですよね。だって商品を広めることもできないし、責任を持って話すこともできないし、で、このそのスマホとかを持ってるのに、そこから売り上げを作れない人っていうのがビジネスの世界でいる。もちろんビジネスの世界にいなければいいんですよ。ただなんとなくね、自由に生きていたりとか、誰かの資産を食いつぶして生きてるっていうのは全然構わないんですけども、ほとんどの方はそういうわけにいかないですよね。何かを発信して何かを売っていかないといけないっていう時に、その私たちの時代は発信がなかった、できなかったんですよね。だから発信力のある、すでに毎日広告を出している会社に勤めるしかなかったんですけど、今は広告いらないですもんね。私も広告を出したことがないですよね。オリチも麻雀店も広告が出なかったんで、法律上麻雀店も私の才覚だけで集客したんで潰れたんですけどね。まあコンバージョン率 100% すごいんじゃないですか。そもそもコンバージョン率が 100% であっても、ほとんどの人は集客ゼロなんで、コンバージョンの前ですよね。
集客ゼロでセールス力ゼロっていうね、何なんだよとか思っちゃうんですよね、うん、まあビジネスをやればですけどね、うん、なんですかね。でも本当一生懸命ビジネスやって、なんかそのこの国のって言ったら大げさですけどね、この国の数字を動かしてる人がいると思えばそうじゃない人もいるというね、どっちもどっちでそれぞれの生き方だと思いますけども、吉田さんすごいじゃないですか。まあ今日はそのぐらいですかね。いってらっしゃい。